どうも、オナです。今回なんですけれども、こちらですね、マクドナルドの2021年の福袋をゲットすることができましたので、はい、今からですね、開封していきたいと思っております。そして皆さん、明けましておめでとうございます。こちらがですね、一発目の動画になっていると思います。2021年のね。ということで、朝一にね、撮ってきましたので、開封していきましょう。今回の福袋に関してはですね、3000円と、なっておりましてですね、事前に、抽選という形になりました。それ以前、私ね、昨年2020年に関しては、関西空港でね、ゲットすることができ、それも初日の出フライトに乗る前にですね、無理やりちょっと関空にあるですね、マクドナルドにちょっと行ってきて、みたいな感じでゲットすることができたんですけれども、抽選申し込んですね、なんとね、当選することができましたので、ということで、取ってきました。それでこれね、こちら福袋なんですけれども、見ていただければわかると思うんですけど、さすがマクドナルド、すごいですよね。コラボがコールマンということでですね、有名アウトドアブランド のコラボで3000円ということなんで、ちょっと安すぎるんじゃないかなというふうに思うんですけどもね、果たしてね、どんなものが入っているのかちょっと期待ですね。じゃあちょっとここはちら開けて見ていきたいと思います。多分3000円はそんな量もたくさん入っているわけではないと思うんですよね。取り出せん。違う、なんかカバンの中に入っている、こういうこと。おお。こちらの中にこのですね、コールマンの、はい、トートバッグが入ってた。しかもかわいい。やばくないこれ。マクドナルドのねロゴが入ってて、こんな感じで、はい、ちゃっかり、コールマンも入ってて、でこれいいっすね、本当に。いろいろトートバッグありましたけども、ここまで凝ってるのはさすがマクドナルドだなってふうに思います。ということで、こちらの中にですね、いろいろ入ってるみたいなんでだよね。はい、ということで、じゃあちょっとこちらをですね、開けていきたいと思います。じゃあこれは飾っとこう。ということで、まずは一つ目、ゴロンというので、はい、こんな風な可愛いプラスチックのマグカップが入っておりました。これはでもね、コールもなんで、やっぱりアウトドア系のものが入ってますね。2021年はね、ちょっとアウトドア系なこともやってみたいなってみたいな、キャンプとか車中泊とか、これ良さそうですね。これ絶対もう愛用させていただきます。ありがとうございます。じゃあ、ということで、ちょっと査定もね、していこうかと思いますけども、800円ということにさせていただきます。やっぱり、マクドナルドのロゴもついてますしね。で、このカバンに関してはもうめっちゃ可愛いんで、2000円ということでさせてください。はい、ということで、これだけでね、3000円でも、店で売れば多分買う人いるレベルですね。やっぱいい福袋はテンション上がりますね。というので、でももうそんなにないな。次、これ何？箱に入ってるけど。ドン。ポテトクロック。これ入っ、これ今年も入ってるんだ。そう、去年もね、これ買った時入ってたんですけど、でもただちょっとなんかでかくなってるような気がするな。すげえ。でかくなってる。去年より。すご。でもこれも可愛いな。はい、ということで、こちら、どんな感じかちょっと見ていこうかと思いますけれども。これは動いてないので電池を入れないといけないのかな。このカバーは何で あるんだろう。ここでタイマーとか調整するんだ。はい、ということで、こちら電池入れました。はい、じゃあカチッとは言ったけど、あれ音鳴らんな。ここだ。ここにオンオフがあった。はい、こっち。そうなんだ。書いてますね。タラッタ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 ッって。これで朝目覚めることができます。それでポテトの部分を押すと音が止まりますということです。こうか。なるほど。なるほど。こちらの今回音みたいですね。前回はね、まだあるかな。こちら2020年の福袋に入ってたやつなんですけども、全然大きさが違う。それで、これでやると、はい、ということで、ポテトあげる、ポテトあ、ね、げるのが完了する音ですね。はい。どっちがいいですかね。皆さんどっちが好みですか。個人的にはこっちの方がなんかマクドナルドっぽいなっていうところはありますけどね。はい、じゃあちょっと止めましょう。はい、というので、でもこれはこれでいいんではないでしょうか。今回じゃあこれは1500円ということにさせていただきます。はい、それであとはこちら、ポーチも入ってるんだ。スクエアポーチっていうふうに書いてますね。
はい、こんな感じでこっちはデカデカとコールマンっていうふうに書いて、はい、マクドナルドポーチとなっております、うん、これもめっちゃかっこいいんで、もう本当にもう普通に全然なんか使えますね、うん、こんなん売ってても全然あの買う人もいるでしょうね。すげえ。でね、じゃあこちら500円ということにさせていただきます。というので、あとはこちら説明書と、はい、福袋の金券ということで3160円相当というふうに書いております。じゃあちょっとどんな中身があるか見ていこうかと思います。お、ビッグマック、まあ、あの照り焼き、フィレオフィッシュ、チキンフィレオ、ポテトフライの S、チキンマックナゲット、あ、コーヒーがないというので、ね、マクドナルドのコーヒーも私大好きですけれども、はい、あのこのようなですね、まあ、3160円、まあ、定価なんでね、あの、まあ、クーポンとか使えばですね、もうちょっとあの価値的には下がるとは思うんですけど、それでもまあまあまあ一応もうこれだけだから元取れるんで、これはプレゼントという形ですよね。まあ、これだけでもね、本当にでもね、もう多分3000円とか多分5000円とか店で売っててもあの買われる方っていうのはいらっしゃると思いますし、僕も多分ね買っちゃおうかなって思うぐらいのあのねレベルの高さで、しかもコールマンとのコラボということなんでね、はい、こちらがですね、まあ、今回ですね2021年の、まあ、福袋みたいです。まあ、それこちらの引き換えに関しては6月30日までと引き換えということなので、まあ、ちょっとね買われる方はですね、まあ、お早めに交換した方がいいと思います。はい、ということで、まあ、今回はですねあのこちらマクドナルドの福袋を開けてみましたけれども、まあ、2021年もあの当たりの年だったのではないのかなというふうに思います。何よりですね、結構私が今回まあ応募して当たったということはですね、あのまあ結構僕はあのスターバックスとか無印とかあのいろいろですね福袋あの応募するんですけども、大体外れるんですよね、うん、なので私がまあ当たったっていうことは、ちなみに妻も当たったんですよね、うん、だから結構当選者もねあのいらっしゃるのかなっていうふうなところも思いますので、数もね、まあ、あるのかな、まあ、ただね今からちょっと買いたいって思ってもですねちょっと買うことができないんですけれどもね、応募っていうのは終わってるんでね、うん、でもそれでもまあね、こうやってあのなかなか有料のですね、まあ、福袋ですねあの用意してるですねあのマクドナルドでございました。また2022年以降もですね、あ、絶対買おうと思いますし、絶対ゲットしたいなというふうに思いましたね。ということで、まあ、こんな感じで今回の動画終わりたいと思います。またね、私あの見ていただき分かると思うんですけど、もうこの年2021年の福袋をたくさんあの開封しております。まあ、それでね、私独自のですね、あの査定とか、まあ、そういったところも入れながらですね、あのちょっと検証あのしておりますので、ぜひそちらのですね動画も見ていただければ非常に嬉しいと思っております。また私あの普段ね、あの海外旅行とかあの飛行機乗ったりとか、そういったですね動画アップしております。まあ、そういった動画もですね、ぜひあの2020年の、まあ、初め、まあ、正月でちょっと時間あるよっていう方はですね、そちらも見ていただければと思っております。特にあのファーストクラス世界一周っていうのが、まあ、おすすめのものでございます。またね、結構中国とかでもいろいろ海外のマクドナルドとかもね、そういったところもですね行ってですね、まあ、動画撮ってたりしますので、まあ、そういったところもチェックしていただければ非常に嬉しいなというふうに思います。ということで、まあ、こんな感じで今回動画を終わりたいと思います。まあ本当に、まあ、私もねあの今回ちょっとね、まあ、コールマンとのコラボということで、まあ、ここら辺の時計とかもですねあのちょっとあのキャンプとかでも使うのもいいかもしれないですね、うん、ご視聴ありがとうございました。それでは。